タモロコは、小マか,か松川カに属する、淡水魚。別名は、溝場へスジ筋ロコなど。自然分布域は、関東地方、東海地方、長野県諏訪湖周辺部、農美平野、福井県三方五湖から、和歌山県の木の川までの近畿地方、山陽地方、四国の瀬戸内海側と高知県四万十川水系。東北地方、九州へは、人移入された。 タモロコ体長は最大で12センチメートル前後に達する。体型は流線型を基調とするが同じタモロコ族のホンモロコと比べてずんぐりとした体型をしているのが特徴。符は丸く一体のやや長い口ひげを備える。体色は褐色がかった銀白色で体側には太い暗色の縦体がある。本来は愛知県伊勢の本州西部四国に分布しているが、 近年では、北海道や東北地方、関東地方、九州にも定着している。主に地上の中、低層や、河川の中、下流、及び溶水路などに生息する。比較的低層を集団で泳ぐことが多い。動物食の強い雑食性で、主に低生動物などを捕食している。繁殖期は4から7月頃。水草に卵を産み付け。 孵化した後は1年で5センチメートルほどに成熟する。本種は本ロコほど食用にはされないが、琵琶湖周辺では雑魚としてつくだ煮やカンドニの材料とされている。スワモロコは1960年代に絶滅したとされるスワココユア種。絶滅の原因としては生息地に移植された本ロコとの主観競争に破れたことなどが挙げられる。 胸びれが長く体に黒点が多いことでたもろこと区別できる。ありがとうございます。